こんにちは、ペーパーデコレーションの山本恵美子です。今日はお花紙でひまわりと鉢さんを作ってみます。黄色の花紙を6枚ぐらい重ねて準備します。6枚重ねたまま下を持ち上げてきて、この幅が同じぐらいになるところで折ります。広げてこの線に合わせて上の紙端を持ってきて同じく折ります。広げると3分の1のところに筋が2本つきました。紙の下を持ってきて筋に合わせて折ります。同じように上も折り筋のところまで紙端を持ってきて折ります。で、真ん中も折りたいと思います。真半分に合わせて折ります。そうすると今度は6等分ぐらいのところに折り線が入りました。下の折り線が入ったところをもう一度折っていただき、今度は紙端と折り山を合わせて山折りに折ります。これを繰り返して蛇腹に折っていきます。このようにギザギザに折れました。これを細長くもう一度畳んでいただいて、この紙の端がある方ですね。こちらも紙の端があります。こちらを下にしていただいて、この辺りから少しカーブを描いて切り落とします。紙端の方からハサミを入れていって、カーブを作ってこのように切りました。この下の方を上に持ってきていただいて、この山になっているところをですね、少しハサミを入れて少し切り離します。少しだけで結構です。この折り山の部分にハサミを入れて、このように切り込みを入れていきます。このように分かれました。上から見るとこんな感じになります。同じものを4本準備いたします。2本ずつ重ねていきます。切った方を外側に向けて、このように山になっている方をこんな感じですね。上に向けてこの2枚を重ねていきます。このギザギザのところを合わせて重ねていきます。全体の3分の1ぐらいのところをここ重ねていきます。重なりました。あと2本もこの長さが同じになるように重ねます。この2つを紐で縛ります。どんな紐でも構いません。私はこの荷造り用の紐を適当なところで切って、ちょっと半分ぐらいに細くしてこれで縛ろうと思います。この作った2本を重ねます。真ん中のところで紐で縛って2本を束ねます。この長さとこの長さが同じぐらいになるようにします。
余分な紐は切り落としておきます。縛ったら広げてみます。ここのところちょっと一度しっかり折りましょうか。ギュッと折ってこのような感じになります。で、今この間が離れてしまっているので、接着剤で少し留めるようにしてくっつけようと思います。今私は木工用ボンド出しましたが、何でも構いません。ちょこっとだけ接着剤をつけて、この離れている花びら同士を軽く留めます。全体に丸く広がりましたら、この重なったうちの半分、6枚に重ねたので3枚ですね。3枚ずつぐらいを軽く引っ張って、このように上に上げていきます。きっちり3枚じゃなくても大丈夫です。このように花びらが上がりましたら、少し引っ張って形を整えてひまわりらしくしようと思います。こんな感じになりました。ひまわりの中心を作ります。茶色とオレンジで作っていきますが、どんな色でも構いません。今回は外側の茶色4枚、内側オレンジ2枚のお花紙を重ねて作ります。茶色を4枚、その上にオレンジを2枚お花紙重ねましたら、半分に折ります。広げて、この折り線に紙端を合わせて上下をまた半分ずつ折っていきます。広げましたら、さらにこの半分のところで折っていきます。この紙端を1本目のところに持ってきて、ここで合わせて折ります。で、上も同じように端を半分に折りましたら、この端をここのところですねに持ってきて折ります。このように等分に折れました。そうしましたら、先ほど折った一番下のところをもう一度折っていただいて、今度山折りになるようにさらに半分に折ります。また上に上げて半分に折る。これを繰り返して細い蛇腹のギザギザに折っていきます。このように折れました。これも半分のところで縛り目を作って束ねてこのように縛ります。こことここの長さが同じぐらいです。余りましたら切ります。この紙の端の方ですね下にしてこのようにします。でこれをですね
丸く切ろうと思うんですが、ちょっと分厚くていっぺんに切れないかもしれないです。そうしましたら半分に少しハサミを入れて分けていただいて、半分ずつ切ると切りやすいかと思います。少し適当なとこから入れて、でこんな感じで切りました。でこれに合わせて切ります。この長さはお好きな感じで大丈夫です。こちらも適当なところにハサミを入れて切り分けて、この紙端の方ですね、ここからハサミを入れてだいたい同じぐらいになるように切ります。このように切れました。切れましたらオレンジの方を上にしていただいて少し広げます。でここの切り込みがですね、あまりついてないようであればほんの少し切り離してもいいかもしれないです。このままでも大丈夫です。でこのように広がりましたら、オレンジ色の紙の方から1枚ずつ上に上げていきます。軽く引っ張って起こします。これを1枚ずつ同じように剥がして上に上げていきます。すべて上に剥がしたら少し形を整えます。裏をまっすぐにしていただいて、でこのようにちょっと引っ張って、でこのようなこんもり広がったお花のようなものができました。この2つを貼り付けます。接着剤をちょっと広めにこのようにのせて、そして中心の方ですね、ここがこちらにくっつくようにペタンと貼ります。真ん中のあたりから指で押さえてしっかりつけます。ちょっと潰れたらまた直して、これでひまわりの出来上がりです。鉢を作ります。黄色のお花紙2枚と茶色と白の花紙を1枚ずつ準備しました。黄色の2枚のうちの1枚を適当にくしゃくしゃくしゃっとして丸めます。で端っこの方をどこか探してもらって、端が見つかりましたら少し広げて、このくしゃくしゃのところを中に入れるようにしてこのようにします。そしてちょっとまた丸めておきます。そうしましたらもう1枚の方に端から少しくるむようにして適当で大丈夫です。ぎゅーっとくるんでいただいて、でこの端のあたりに接着剤をつけます。で貼り付けて、これも少しくるくるとなじませます。ちょっとこのような長細い眉のような丸い形ができました。茶色の花紙を細長く切ります。
色の紙に巻いていきます。接着剤を端に少しつけて、下のあまりきれいじゃないところからですね、このようにくっつけて、だいたい真ん中のあたり、ちょっと上でも下でも大丈夫です。くるっとのり巻きのように巻いていって、でこのあたりで重なりそうでしたら、余分な分を切り落として、端にボンドを塗ってペタンとくっつけます。白いお花紙で羽を作ります。この横長の方をさらに横長になるように折っていただいて、でさらに半分に折ります。折ったままここの最後に折った方、ここつなげながら羽の形になるように丸く切りたいと思います。このようにくっつくようなイメージです。このように適当に丸く切ってきて、折り目はつながるように残します。そうしましたら2枚重なった感じでこのように切れていますので、真ん中のところをキュキュッと2回ぐらいねじってシワをつけます。そうしましたらパターンと半分に折っていきます。で真ん中のところにちょこっとだけ接着剤をつけて、この左右の羽がくっつくように根元のところでちょっと押さえます。で押さえたら縦にもこのように押さえます。上から見るとこのような形になりました。この鉢のどちらをお顔にしようかなって思うところ、こちらの方がちょっと綺麗なのでお顔にしようと思っています。でここの先ほどの羽の貼り付けたいところ、この後ろのところですね、ちょっと出っ張っているところに接着剤をつけて、お顔がこちらですのでこのような位置でペタンと貼ります。これで鉢の形ができました。このままでもいいと思いますが、もしお顔を描きたい場合はペンなどを持ってきていただいて、目の位置をちょんちょんと決めましたら、こうちょっと叩くようにですね、少し広げながら目を描きます。目だけでも大丈夫ですが、お口が描きたい場合は真ん中のあたりにこのようにちょっとお口を描いても可愛いかと思います。今日は茶色とオレンジ色で真ん中を作りましたが、他の色の組み合わせでも可愛いですし、全部茶色とか全部オレンジとかでねしていただいてもいいかと思います。こういうふうに鉢も添えていろいろ楽しんでみてください。